はい、どうもこんにちは、川瀬です。今日はですね、浜松市にあります宮古田総合公園というところにやってきました。ここはですね、山の斜面を利用して作られている公園でして、道がですね、ほとんど坂なんですね。で、こう見ていただくと分かるんですけども、広い広場もあって、あとですね、芝生の坂もありますよね。なのでコンクリート芝生のあらゆる角度の坂、あとはこの芝生の広場を使ったですね、トレーニングができる最適な場所になっております。今日はですね、ここでトレーニングやっていきたいと思うんですけども、練習の流れとですね、坂を使ったトレーニングの例を紹介していきますので、皆さんもね、お近くに同じよう坂があるようなら、ぜひね、参考にしてもらえればと思います。ではやっていきましょう。はい、じゃあまずウォーミングアップはクロスカントリーにします。平地だけじゃなくてですね、いろんな段差や斜面などを10分間ジョギングしていきたいと思います。はい、じゃあ最初のメニューはですね、ちょっとこの急斜面を使ってトレーニングをしていきたいと思います。ここでですね、およそ40メーターぐらいかなと思うんですけども、5往復ですね、何かしらのドリルやジャンプをした後にですね、こっちに平坦なね、道があるんですけど、ここをね、ウィンドスプリントを軽く走っていきたいと思います。で、かなりね、急な斜面なので、しっかりと足をね、グリップしていく必要がありますよね。坂の目的としてはですね、しっかりと地面を押し切るような感覚を養うことが目的なので、まだちょっとこの芝生の急斜面でトレーニングをまずはしていきたいと思います。じゃあ5往復できたらですね、ここ軽く走っていきたいと思います。はい、2セット目は連続の立ち幅跳びで登っていきたいと思います。3往復にすればよかった。はい、じゃあ3種目目は通常のダッシュでいきたいと思います。かなりね、斜面が急なので、しっかりとね、ダイナミックに体を使って押し切る感覚を獲得したいと思います。はい、今やったね、急斜面を使ったね、ドリルプラス流しのね、繰り返しの練習なんですけども、今ね、3種類しかやってませんが、あとね、おすすめなのはホッピングやスキップ、バンディングなどですかね、5種類ぐらいやってもいいんじゃないかなと思います。はい、じゃあ次はコンクリートの坂で坂ダッシュをやっていきたいと思います。ここですね、実は一番下に池があるんですけども、そこからですね、駐車場のところまでずっと同じような坂になってます。角度、そうですね、1% か 2% ぐらいだと思います。緩やかな坂になってます。で、これ一番下から上まで走ると450メートルあります。昔ね、仲間と一緒に450メートル坂走ったことありますけども、体と心にくるメニューです。で、坂ダッシュなんですけども、自分をね、斜め上に運び続けるというね、特性があるので、どちらかというとスタート局面のスキルの練習になります。なので坂ダッシュね、スキルの観点からすると長くても 50m ぐらいでいいんじゃないかなと思います。その他ね、スタミナとか、あとは足のね、筋力面を鍛えたい場合はね、もっとね、長いのやってもいいかなと思います。今日はまず 30m を5本、その後
60m を2本、 100m を1本やっていきたいと思います。OK です。まあ、感覚はね、まずまずかなと思います。じゃあね、坂で走ったので、最後平坦でですね、感覚を確認して、今日はね、終わりにしたいと思います。はい、お疲れ様でした。坂ダッシュの後のね、平坦なところで、走るウィンドスプリントですけども、まあ、しっかりとね地面を押していく感じがね出ればいいかなと思います。坂走った後と後でね感覚が変わるのを皆さん感じてみてください。はい、じゃあね今日のここの公園でのねトレーニングは以上になります。またね競技場以外のところでですね工夫した練習をしていくのもね陸上競技の一つの醍醐味かなと思いますので、また別の場所でもね紹介していきたいと思います。ではお疲れ様でした。